こんにちは、ろくゆがです。こんにちは、マジャポンです。こんにちは、あやなです。なぜにこのタイミングでコマンドミッション。以前、ロックマン X の歴史を語る動画をアップしたわけだが、その時の動画でコマンドミッションの話がほとんどなかっただろ。そのことで気の毒に思うコメントがいくつかあったんだ。別にコマンドミッションのことを軽視していたわけではないが、視聴者の皆さんをやきもきさせてしまうのも考えものなので、せっかくだから実況兼解説を行うことにした。メインは解説の方になるので、実況としては楽しめないかもしれないが、できるだけ本作の魅力を伝えていければと思う。前置きはこの辺にして、早速始めていこう。今回の任務はギガンテスに潜入し、イプシロン率いる反乱組織リベリオンの活動を阻止することだ。諸君らより前に上陸したチームは全滅したと考えられる。君たちが最後の希望だ。この作戦に失敗すれば我々はギガンテス全土の無差別攻撃という非常手段を取らざるを得ない。残念ながらイプシロンの所在は不明だ。ただある廃墟に気になるエネルギー反応を感知した。まずはそこを調べてもらいたい。お出迎えはなしか。聞いてた通りだな。無線機はほとんど当てにできない。それにしてもこれだけ大きな島に潜入するのがたった3人とはね。大規模な部隊だと目立って動きにくいからな。少数精鋭ってやつか。俺はあんたらほど優れたハンターじゃないが、この島には詳しい。ああ、案内は頼む、シャドウ。よし、早速移動しよう。潜伏するのにちょうどいい場所がある。二人とも大丈夫か？ X はそっちの階段から上がれ。上で合流しよう。まだかもしれない。気をつけろ。悪いが、先に獲物をいただいておくぜ。というわけで早速解説に入ろう。ロックマン X コマンドミッションは2004年に発売されたロックマン X シリーズ唯一の RPG だ。ロックマン X に RPG なんてあったのね。どこまで本当かはわからないが、ロックマン X7 発売直後にブレスオブファイア5のスタッフが合流して作ったらしい。なんでアクションゲームのチームに RPG のチームが合流するんだ。その辺はよくわからんが、ブレスオブファイアスタッフにロックマン X の制作ノウハウを持っていた人材がいたようだ。それでロックマン X を RPGでやってみようってことになったのかしら。正直なぜロックマン X で RPG をやろうと思ったのかは謎だ。だがこのゲームはロックマン X らしさを持った RPG であることは確かだ。というわけで早速バトルをしてみよう。バトル画面はこんな感じ。右下は敵味方のユニットのターンの順番とライフポイントを示している。これはわかりやすいわね。上にはプレス手の4ボタンと R2 ボタン。何ができるのかが一発でわかる仕様だね。丸ボタンを押すと通常攻撃、四角と三角はサブウェポン、あとは必要になったら説明しよう。よし、とまあバトルの流れはこんな感じだな。よくあるターン制バトルのように見えるが、細かい部分でロックマン X らしさがある。言語化はちょっと難しいので、なんとなく雰囲気を感じ取ってほしい。ダッシュしたわ。こうやって高速でフィールドを駆け抜けることができるのはロックマン X ならではだな。
その分エンカウント率も上がるが、ちなみにロックマン X を演じている声優さんは3名いるが、このゲームで桜井貴博さんが演じられて以来、この人で固定されるようになった。随分変わってるのね。まあ X は固定の声優さんがついただけ違法かもな。逆転裁判のなるほどくんと迷いちゃんなんかは、ゲームと PV とアニメか記録オーバー作品でひっきりなしに変わってる。作り手側も優柔不断なのかしら。無個性だから誰がやってもいいんじゃないの。あながし間違ってない感じがするな。それバトル突入。次はアクショントリガーを紹介しよう。アクショントリガー R2 ボタンで発動するんだ。するとチャージショットだ。なかなか気分爽快だわ。 X の場合はチャージショットだが、登場キャラクター全員に個別のアクションが用意されている。必殺技に個別のアクション要素が入っている感じだな。バリエーション豊かなのはいいわね。次はハイパーモードを紹介しよう。ハイパーモード本家シリーズのアーマーチェンジみたいなものかな。ターン制限付きで一時的に強力な戦闘形態になれるんだ。一気に行くぞ。これは子供たちの心は静かに待ったなしだね。アクショントリガーで一気に決める。すごいダメージだわ。これもこのゲームで操作可能な全てのキャラに用意されている。あと X とゼロには隠しアーマーも用意されていて、アクショントリガーも変化する。 X シリーズ恒例のアルティメットアーマーだね。アルティメットアーマー？そんなものはないぞ。なかったっけ。アルティメットアーマーならあるぞ。あるんじゃねえか。アルティメットアーマー、アルティメットアーマーだっつってんだろ。どっちでもいいわよ。最後にこのゲームでのボス戦をお見せしよう。どんなボスが出てくるのかしら。ついでにゼロも操作できるので、そちらもお見せする。ゼロはおまけなのか。なんだこの野郎は。というわけでこいつがオープニングボス。ポコスマスターだ。ポコタマスじゃないの。ダッシュのネタは置いておこうか。そのネタわかる人いるのか。ダッシュファンを怒らせるのはやめなさい。さて、久々のボス戦だからどうするかな。とりあえずシャークミサイルをなんとかするか。あのミサイル500くらい HP ありそうだね。ゼロの単体攻撃だけでは倒しきれないな。2人がかりで攻撃してたら、ボスへの攻撃が高そうでいいじゃない。あのミサイルダメージでかいから、発射阻止したいんだよな。とりあえず今はシャークミサイルないから、ボスへ攻撃を加えていこう。悪くないダメージ入ったね。まだ1回攻撃したばかりだぞ。そういえば、ボス戦ではライフ残量がわからないようになっているのね。RPG でボスの残りライフがわかる作品は珍しいわな。またミサイル装填した。めんどくせえなー。こいつ一発外したわ。流星のロックマンならこうはならないのに。いや、そっちでも外れるって概念あるからね。んなことはわかってる。チャージショットだ。本体へのダメージが小さすぎるわ。こいつどう倒すのが正解なんだってか。っていうか、またミサイルがキリがないな。多少は攻撃力つかないか。ゼロからオーラが出ているわ。サブウェポン、カゼロウ。攻撃ヒット数が増える風を生み出す技だ。なんで今攻撃しないでターン流したし。間違えたんだね、どっちしょう。痛い痛い、カバさんやめて。敵に情けをこうというのはダサいわ。次のターンでミサイルが来る。待外しやがった。ミサイル来るー。一体回復した方がよくね。サブタンクを使うか。サブタンク、ロックマン X シリーズでの回復手段だ。チャージショットだ。このゲームでは単体と全体、それぞれに何パーセント分回復するかを決めて使うことができる。今は0に 50%、 つまり0の最大ライフの半分を回復したわけだな。なかなかのサブタンクの使用をうまく RPG に落とし込んでるよね。いい加減ちまちま言ってもラチが開かない気がしてきたな。ってことは使うのか。あ、行くぜ。ブラックゼロ、真の力を見せてやる。
ゼロの姿が赤から黒に。ウェポンエネルギー 100%、 一気に叩く。アクショントリガー、コマンドアーク発動だ。あれあれあれ、腕が殴っとるぞアンジャー。かっこ悪いわ。実証ねー、そこそこいいダメージ入った。頭にヒビが入ったんですって。 X もハイパーモードになって攻める。一気に行くぞ。アクショントリガー、チャージコレラー発動。ダメージも4桁いってたね。もう少しだと思うんだがな。ブラックゼロでいられるのはあと2ターンなのね。その前に決着をつけたい。なんとか倒せた。無駄な動きも多かった気がする。ボス戦はリザルト画面がつくのね。物足りないな。というわけで、一通り本作の紹介はできたかな。オープニングステージが暗いから、ちょっと魅力が伝わりにくかったんじゃない。そればっかりはどうにもならないな。 RPG にしては、なかなかスピード感を感じることができたような気がするわ。さすがに遊星やエグゼとは比べるべきものだ。ロックマン X の良さを、見事に RPG に落とし込んでいると言えるだろう。当時はあまり売り上げが良くなかったそうだから、これを機に本作に触れてくれると嬉しく思う。今ならゲームアーカイブスでも遊べるはずです。というわけで、最後にこのショーを最後まで見て、動画を終わろうと思います。ご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。シャドウ、無事だったか？ああ。それより。イプシロン。いかにも。リベリオン総帥、イプシロン。ほう、そのお偉い総帥様がわざわざお出迎えかい。君たちのことはよく聞く。イレギュラーハンターの書 X0。 君たちは優秀なレプリロイド。我々の理想のため共に戦うつもりはないか。ふざけるなよイレギュラーめ。どんな自信があるのか知らねえが、3対1だぜ。そうか。シャドウ、まさか。シャドウはすでに我々の理想を理解してくれている。今一度尋ねよう。君たちはどうする？イプシロン、答えは。これだ！ゼロ！帰ろ。相当の御前であるぞ。ゼロ、右だ。ゼロ。うん。トゥ。ゼロ。ど。仲間になれ、X。 どんな理想を掲げようと
お前たちがイレギュラーであることに変わりはない。そして俺は誇りあるイレギュラーハンターだ。シャドウ、俺はお前を許さない。構わん、放っておけ。いずれ奴の方から姿を現すだろう。諸君、時は来た。我らリベリオンの理想を世界に示す時だ。ここは気がついたかい、X。ここはかつて希望の街と呼ばれたニューホープだ。そうだ、ゼロが。無理をするな、X。何があったかわからないが、君自身もひどいダメージだった。ここは我々レジスタンスのアジトだ。しばらく体を休めるといい。